当時、最初の当時っていくらでしたっけ？20万、なりましたよね、はい、弁護士のビーナです。さて、今回は私にこれまで相談いただいて実際に債務整理をして成功した方のお話を聞いていこうと思います。もしかしたらこの動画を見てる人の中には、債務整理って不安、社会的に抹殺されちゃうんじゃないの、何されるかわからない、弁護士怖い、裁判所怖いと思っている方多いと思います。実際に私の相談者さんでもそのように考えている方とっても多いです。しかし今回、依頼者さんのお話を聞けば債務整理の実体験を聞くことができますので、今まで皆さんが債務整理に対して持っていたイメージ払拭されます。ぜひ最後までご覧になってください。今回お話を聞く依頼者さんは男性で個人事業をやっていたんですけども、手取りに手を出してしまって借金で首が回らなくなってしまい、小規模個人再生という手続きを使って借金を5分の1にした方が登場されます。それでは行きましょう。じゃあ本日はよろしくお願いいたします。お願いします。じゃあまずちょっとすみません、自己紹介の方からお願いできますか。はい、名前は中田と申します。現在自営業をやっておりまして、年齢は53歳です。今回やった債務整理の種類は何になりますかね。個人再生ですね。はい、ありがとうございます。それではまず最初に、中田さんどうして借金が増えてしまったんでしょうか。そのちょっときっかけを教えていただけるとありがたいです。若い時から結構浪費癖があります。カードローンとか、まあ、借りては返し、借りては返しっていうふうにやってたんですけども、真面目に返してると、限度額がどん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 増えていくじゃないですか。で、結局、まあ、100万ぐらいまで枠が広がって、自営業を始めたタイミングで、収入 の柱を増やそうと、背取りっていうものを知って、まあ、始めたわけなんですけども、そのカードを使って、やったことで、ちょっと最初のうちは回ってたんですけど、その支払いサイクルと、その入金のタイミングが合ってたんで、良かったんですけども、試合中と売れなくなって在庫を抱えたりとかするっていうことが出てくるようになって、ちょっと支払いするのがまあ困難になってしまったということで、月々の返済額っていうのがやっぱ20万と、結構大きいです。20万って、ね、月の収入よりも何なら割と多い可能性もありますよね。ただずっともう休みなしで働いてたので返せとはいたんですけども、税金払っちゃうともう考えるか全然残らない、生活費用になっちゃいます。そうなんですよね。なのでちょっと困ったなと思ったのと、このままいくつまでこれやり続けなくちゃならないんだろうっていうようなこともあって、あといろいろ調べた中でやっぱ自己破産で名前の響きもあんまり嫌でしたし、まあちょっと財産の消耗費もいろいろと整理がかかったりとかっていうのはあって、でまあ、あと人生にもいろいろ考えたんですけども、元本あんまりいらないなっていうところで、5分の1に減るっていう個人再生をして、今回個人再生をお願いすることになったんですけども、ね、はい、ありがとうございます。まあ、先ほどちょっと債務整理とか民事再生とかそういう話ちょっと出てきたんですけれども、はい、まあ、最初はもちろんその話多分知らなかったと思うんですけれども、はい、最初に弁護士 B のを知るきっかけって何だったんですか。これも YouTube ですね。 YouTube で借金債務整理とか検索して、ヒルさんの動画がバンと出てきたんで。ありがとうございます。当時ってやっぱり YouTube だけじゃなくて、はい、普通にネット検索とかっていうのもあったと思うんですけれども、はい、YouTube が決め手になった理由って何かあるんですか。なんか調べるときは全部 YouTube でほとんど調べてたんで、結構その弁護士さんなんか YouTube で発信されてる方が多かったんで、個人再生っていうのは、まあ、その時は知らなかったんですけども、動画見てお話聞いて、あ、これにしようかな、なるほどなるほどなるほど、個人再生ってなんだって動画だと思うんですね。はい、あれ見ていただいて知ることになったと、ああいう感じですかね。はい、ありがとうございます。で、その後、多分、公式の LINE 登録していただいて、ご相談っていう、まあ、流れになっていくと思うんですけれども、なんか相談する前に、やっぱ弁護士怖いなとか、なんかそう、ちょっと不安だなって思ったことってなかったんですか。もう、いっぱいいっぱい。我にもすがる気持ちというか、で、なんとかしたいっていう方が強かったんで、なんかいい方法があるだろうと思って、弁護士さんに相談すれば。例えば僕の場合だと動画に出ていて顔も出しているので、そういった面でなんか安心感につながる。そうですね、どういう人かっていうのは、まあ、すぐ画面として分かったんで、本当だったら相談者数があります。ありがとうございます。じゃあ実際に弁護士 B のと相談してみて、はい、民事再生ってよく分からないし、なんか不安なこととか、なんか怖いなと思うこともあったと思うんですけど、はい、そういった点は相談することによって解消された部分って何かありました。借金が5分の1になるってことと、5分の1になるんだったら、まあ、返してはいけるなと思って、どっちかというと、じゃあ、希望が見えたみたいな、そう、感じですかね。それはすごい良かったですね。そうまあなかったですね。あ、逆に、今までの生活の方が不安だった。そうか。ありがとうございます。
これ実際に債務整理始まると一番最初って我々の方でこう受任通知と呼ばれるもので債権者に対して通知を送るんですけれども、それによってこう支払いが全部ピシッっていう風に止まったんですけど、その時どうでした？安心しました？嬉しい変ですけどね、まあ、あれが一番大きかったですね。あの精神的にその止まってる間にいろんなことを考えることができたんで、非常に助かったなと思います。やっぱり支払いに追われてると仕事でも集中できない。ありますね。支払いがピコンザタがバンだけってくるね、頭にきますよね。なんだこれってみたいなこととか言って、その後ってこう我々と協力して個人再生申し立てをするために資料をたくさん、まあ、集めていただいたなと思うんですけど、その中でなんか大変な点とかあったと思うんですけど、銀行の入出金明細、簡単に取れるところと都市銀行、みずほ銀行さんあたりなんかはお金払うんですけど古いのは出さないっていう。そうです、手数料ですよね。ありますよね。そうなんです。で今日はですね、資金繰りの計画というか、あ、家計の状況ですかね。はいはい、まあ、仕事をやりながらだったら結構ちょっと、まあ、ちょっと時間かかってしまう。なるほど。その家計の状況を毎回毎月毎月書いていただくじゃないですか、あれってどうでした？なんか自分の中で、あ、こういうふうに自分のお金使ってるんだなとか、そういうのってこうなんか一つ見直すきっかけになりました？なりました。かなり、結局支出は何でしょう、自分のまま立ってる状態なんで、あれで結構リハビリができたというか思ってます。はい、ありがとうございます。この資料集めの点とかって、まあ、こう我々の方でもいろいろサポートさせていただく点とかも多かったんですけど、その点なんか感想とかって何かありますか？指示通りというか出していただいたのをそのままやればよかったので、何も別に、ただその時間かかってしまったなという、そうですね。もうだってもうすごい大量じゃないですか。もう、まあ、例えば現世もそうですし、課税証明書とかもそうですし、まあ、住民票もそうですし、もういろんなものをバーって集めなきゃいけない、個人事業もやられてなので確定申告とかもありましたし、まあ、そういったものを全部集めるのって大変だったと思うんですけど、まあね、結果として、ね、いい結果が得られてるので、今となってはまあそうですね、いいリハビリだったなっていう。で次に、まあ、実際に申し立てが始まると東京地裁だったので、今回の場合だと、再選委員っていう、まあ、裁判所が選任した弁護士の先生がついて、すぐにこう打ち合わせに行ったじゃないですか、まあ、私もついて行ったんですけれども、その時ってなんかどうでしょう、不安とかなんかありましたか？はなかったんですけども、ヒントさんとのやり取りはあのずっと LINE とか、あのオンラインでやってたんですけど、これはオンラインでできる内容だったんじゃないのかなっていう。今までの結局確認じゃないんですけど、まあ、そのような内容だったので、これはいちいち出向かなくちゃいけないことなのかなっていうようなことはありました。一応昔のしきたりみたいなところでオフラインでやるっていうのが残ってると思うんですけど、最近はですね、あの本当にオンラインだけでやるっていうパターンが増えてはきている。はい、あ、もちろんだから資料を持ってきてほしいとかそういうの要望もあったりするので、オフラインにはなってるのかなというふうには思います。あの長さんの件だと、まあ、再生委員の先生もすごいなんか厳しい先生とかではなくて、まあ、むしろ、多分優しい側の先生、穏やかな先生だったと思うので、本当にやりやすかったかなというふうには思います。で実際にこう履行テストと呼ばれる再生委員の口座にお金を毎月入れてたわけじゃないですか。でそれが終わると再生計画ってものが認められて、実際に裁判所に認可されて、で、まあ、再生終了ってことになってるんですけども、その時のお気持ちって覚えてらっしゃいますか？よかった。もうその一言です、ちょっと長かったんです。1年ぐらいかかったんですけど、まあ、でもその間にいろいろ考えることができたので、お金に対する向き合い方みたいなのもだいぶこの1年間で変わりましたし、非常に良かったなと、まあ、今では思ってます。ありがとうございます。じゃあ今言ったような再生計画に基づいて、こう今支払いを毎月されていると思うんですけども、実際にいくらがまずいくらになったんですか？債権者6件に対して808万円約です。で、それが167万ぐらいですね。5分の1に減額されてなりましたよね、本当にね、なんかこれなんかそんな制度あるのって最初多分思ってたと思うんですけど、実際になって支払い毎月どれぐらいになってるんですかね？まあ、42,800円ですね。当時、最初の当時っていくらでしたっけ？20万、本当は隠しなんですけども、まあ、20万以上はですよね。支払いって続けられそうですか？あ、もう全然大丈夫です。全然余裕ですか？
それまでの仕事の休みなくやってた習慣は身についてるんで、うん、別にセーブすることもなく仕事をやり続けてるので、うん、だ かなり余裕のある貯金もだいぶできますし、うん、貯金もできてるっていう形になってるんですよ。よかったです、それは本当に。やっぱりね、あの時家計のね状況つけたりとか、まあ、現金でちゃんと生活すればやっぱりこうやって余裕が生まれるっていうところだと思うんですよね。で、民事再生って期間が長いって話、少しさっきおっしゃられてたと思うんですけれども、はい、実際1年ぐらいかかってみて、はい、遅いなって思うことって何かありました？でもこれぐらいの時間はかかるんだろうなと思って、当初の説明の時からやっぱり1年ぐらいはかかりますよって話も、はい、まあ、我々の方からさせていただいてましたし、はい、まあ、そういった点の心の準備はまあできていたっていうところです、ね、はい、ありがとうございます。最後に弁護士 B のと個人再生をしてみて良かったこと、はい、まあ、先ほどももちろん5分の1で言って本当に良かったですっていう話もあったと思うんですけども、はい、最後に良かったことって何かありましたか？ちょうどコロナの時期でしたね、かかってて、うん、で、まあ、オンラインで全部やり取りできたっていう、うん、出向いたりとかってことが少なかったので、うん、それは非常に助かったなと思ってて、うん、これが例えば事務所に来てくださいとかってことになってくると、うん、ちょっと仕事の関係でやっぱ大変だったなと思って。そうですよね、本当に自営でこういろいろ動かれたりしていると思うので、まあ、その点オンラインでこうやれたことが非常に良かった。そうですね、というわけで、ね、はい、今赤さんからお話を聞いて民事再生をやってみて感想をいただいて、これからもですねこういろんな相談を聞いていければなというふうには思っておりますので、はい、今日は本当にいろいろ貴重なお話を聞かせていただいてありがとうございました、はい、今後もお支払いの方頑張ってください、はい、3年ですよね。そうです、もうあとそんなに長くはないと思いますので、はい、最後まで借金ゼロになるように頑張っていただければと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします、はい、今日はありがとうございました。ありがとうございました。はい、というわけで皆さんいかがだったでしょうか。今回は小規模個人再生をした依頼者さんの生の声をお届けしました。中さんは個人再生という難しい手続きにも積極的に協力していただき、スムーズに借金を5分の1にすることに成功しました。皆さんも今回の話を聞いて債務整理してみようと思った方いらっしゃると思います。そんな方は概要欄に貼ってある弁護士 B のの公式 LINE の URL を押してみてください。 LINE を登録していただくと簡単な質問に答えて相談の日時を予約することもできます。貴重な債務整理に関する情報も聞くことができますので、皆さん登録の方よろしくお願いいたします。そして債務整理をすることで皆さん新しい一歩を踏み出しましょう。それではまた次回も依頼者さんの生の声を皆さんに届けていきたいと思います。そして動画面白いためになったという方はチャンネル登録の方よろしくお願いいたします。またいいね、高評価、コメントもお待ちしております。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。弁護士ビーノでした。バイバイ。